さあ、きれいにスタートいたしました。津軽ユニバースの NM 決勝、菅原選手が転倒。さあ、やはり抜けたのは松倉選手か、そして2番手、青木選手が転倒。あ、松倉選手が転倒しております。さあ、トップで戻ってくるのは松倉選手のマシンが2番手、三口選手、3番手、三口選手が続いております。さあ、4番手に藤井選手、5番手に小田選手。さあ、これ三口選手が三口選手をかわした。さあ、しかし三口選手もまだ離れない、2番手争い。さあ、トップの松倉選手は100メートルぐらいを通過。さあ、そして2番手、3番手が、さあ、方向差がなく通過していきました。宇津木選手、植木選手、その後ろが藤井選手が続いております。さあ、熾烈な2番手争い。さあ、じわりじわり差が縮まっていっているが、宇津木選手を植木選手、松田選手は今ベルトアップ。さあ、2番手宇津選手、3番手植木選手、4番手に藤井選手、5番手菅原選手の順番になっております。さあ、折り返しの1分半が経過いたしました。トップの松田選手は今バックストレート、今ペースクラインを通過いたしました。さあ、2番手の宇津選手、3番手植木選手が今ペースクラインを通過。さあ、ガクッと差が縮まりましたね。2番手、3番手、青木選手が追い上げる、三井選手が逃げる。さあ、残り時間あと1分を切りました。残り時間あと1分を切っております。佐藤君、松田選手はテーブルトップからダブルの2円。さあ、2番手争いがちょっと上手い選手がつまずいたところで、ぐっと詰めた上選手が、上選手が2円つく。さあ、今2台が決勝ラインを通過、その間に2台にラストセアプライヤーから藤井選手が急接近。さあ、熾烈な2番手争いとなっております。さあ、藤井選手が転倒。ここで4番手に上がってきたのは菅原選手のマシンでしょうか。残り時間10秒切っております。さあ、ここで3分がゴール、ターゼッケン3番ゴール。さあ、7番ゴール、ターゼッケン1番ゴール。さあ、続々とゴールしていきます。さあ、どうだ、最後までもつれている2番手争い。さあ、ターゼッケン4番、2番ゴール。さあ、5番ゴール、6番ゴールで全試合ゴールとなりました。さあ、2WD クラス A 面を制したのは、ターゼッケン1番の